なのでシーンの方が自然と入っていくような感じです。主婦のことを下に見てます。その他にも吉川の妻マリコ役に木村多江さん、テレビの修理業者役で小田切丈さん、新聞コラムで相談を受ける海藤淑子役に清水美智子さん、美容師役で桐子さん、教員の窓口女性役に